はい、縄文さんがやってきた。皆さん、朝ですね、この浜きれいに拾ったんですよ。で、4時間5時間ぐらい経って満潮を迎えました。その後また潮が引いていったその満潮ラインですね、先ほどはなかったゴミがですね1袋、はい、こちら拾えました。はい、わずか 4,5 時間の間にですね、1袋打ち寄せる、1日にね、2袋ぐらいは打ち上げられる計算をした場合、1ヶ月の場合、1ヶ月で60袋ですね。まあ、今こちら10袋ありますけども、これ60袋、10ヶ月で600袋ですね。1年だと、600、720袋ですか。はい、もう本当にすごいゴミね。これをもうね、繰り返さない。もうゴミを作らない。目指そう。諦めない。レッツゴー。みんなでやればできる。